ない。おっと危ない。危ない。危ない。来ました。後藤です。好きな食べ物は麺類とアサリです。菜類全般好きです。後藤に菜類を与えとけば頑張ります。カッティングの業者さんがこのちょうどここで切ってくれてるんですよね。なのでこれを使って同じように切りますけどね。切るかな？できないかな？できないかも。で、下はこの段差でいきます。この段差ができますよ。無理や。じゃけどやるだけやってみます。できる限りやってみますけど。待て。パーセンティ置いてる。ここはね、したらなんか嫌だな。待って。ここまで待ってます。はい、OK。はい。いきますね。